はいどうも最近ノースビーを着ると脇にはみ出ますシックスセンスの丸です。最近あるものに挑戦したいと思いまして、題して今日の企画はどれだけ早くくしゃみができるのかというわけで、世界最速は何秒でくしゃみが出るのかわからないんですけど、30秒でくしゃみできたら早い方なんじゃないですかね。じゃあ早速30秒でくしゃみ出しまくりたいと思います。スタート。はい、というわけで準備ができましたので早速始めていきたいと思います。30秒でいけると思うんだけど、いきます。用意スタート。はい、それでは準備ができましたので早速参りたいと思います。静かにいきます。用意始め。出ない。1回目のタイムはこちらです。遅いな。今1回目やってみたんですけど、なかなか出ない思ったより出なかったんで、次逆の鼻だったら今よりは早いんじゃないかなっていうことでもう1回チャレンジします。2回目挑戦したいと思います。これ見てください。さっきよりトゲトゲドリルができました。よし、早速やっていきたいと思います。よい始め。はいね。これいく、すぐいく。さっきよりは早いかな。やってみたんですけど調子が悪いのかな。30秒は厳しいですね。という結果に終わってしまったんですが、次回1分間で何回くしゃみができるかっていう、そっちの検証をしてみたいと思うので、次回もお見逃しなく。先生よろしくお願いします。バイバイ。
うん